どうも、まひろです。今日はですね、やりたいことで生きる節約金髪陰キャ男である私が年末にドラッグストア関様で商品券を駆使して超お得な買い物をしましたので、購入金紹介させていただきます。結論から言わせてください。今回の購入金額なんと276円でした。実はですね、先ほどもお伝えした通り商品券を駆使しました。しかもドラッグストア関様の商品券って太っ腹なのか。まずですね、ドラッグストア関様は節約人の味方っていうことを皆様に知っていただきたいんですね。なんでかっていうと、ドラッグストア関様ってポイントがとにかく貯まりやすいんですよ。100円買い物するごとに1ポイント加算されるんですけれども、ポイント3倍デーが週に2回木曜日と金曜日あって、さらに月1回ポイント5倍デーがあるんですね。で、さらに2000円分買い物すると翌月に使える20ポイント還元券っていうのがもらえるんですよ。さらにドラッグストア関様っていうのはドラッグストア関様のチューリップカード、さらにですねペイペイ、さらにですね楽天ポイント3つを同時に使うことができます。あとですね、楽天ポイントに関しましては2ヶ月に1回のペースで楽天ポイント5倍デーっていうのが毎月開催されるんですよね。さらにこのドラッグストア関様のチューリップカードっていうのが1ポイント1円っていう換算なんですけど、1500ポイント貯めると2000円分の買い物ができるんですよ。すごくないですか。今回はこの2000円分で買い物してきたんですよ。そして何が言いたいかっていうと、この1500ポイント分っていうのは私はたった2ヶ月で貯めることができました。めちゃめちゃ早ない？しかもね、これを年末に使ったのが賢かったですね。超割引されているんですよ。年末って言ったらドラッグストア限らずスーパーとかもどこも割引されてるんですよ。なんでかって言ったら、大体販売店って元旦になったら店閉めるじゃないですか。だからこそですね、生物はとにかく売らないといけないんですよ。生物売らないといけないから、もう半額以下の値段で販売されたりとかするんですよね。それ利用させていただきました。ありがとうございます。めちゃめちゃ冒頭で喋りましたけれどもね。なので合計金額276円ってお伝えしたんですけど、実際は2276円ですね。まあただですね、ポイント貯めるのも努力の証ということで、褒めていただけたら幸いでございます。購入品紹介させていただきます。まず最初に紹介したいのがですね、ラーメンのトッピング用のメンマとチャーシュー、1セットにつき32円、各3つでございます。32円、安すぎないですか？めちゃめちゃ安い。税込み32円ですね。税なしで30円で、税込みで32円って感じなんですけど、めちゃめちゃ安いです。もう私見た瞬間、えって言いそうになりました。言わなくてよかった。本当にめちゃめちゃお店にお客さんいたから。これが通常価格が129円なんですよ。つまり4分の1の値段で販売されているということで、とにかく元旦に向けて売り切らないといけないということだったんですね。買ってよかった。本当にですね、節約するならば大晦日に買いだめした方がいいです。今日は12月30日でこんだけお得なものがあったんだから、31日は行った方がいいですね。これ言えただけでも私幸せ。同じく半額商品なんですけれども、こちらいちごのショートケーキが388円が通常価格なのが179円で売ってました。買いました。これをね、びっくりしましたね。みんな買えばいいのにって思って、もこれ蓋閉まってんのにめっちゃいい匂いする。私クリスマスはワッフル食べたんですよ。だからこそですね、クリスマスケーキここで楽しみたいと思います。一人暮らしの男がですね、年末の19時にお風呂上がりにわざわざね、ジャージー着替えてから買い物行ったんですよ。で、それでね、一人暮らしの男がケーキを買ってね、髪の毛ボサボサの状態でケーキ買いに行って、本当にこれぞ悲壮感ですわ。で、もう一つ割引商品ありました。こちらフレッシュもやし19円でございます。これは通常の割引の値段ですね。で、他にも特商品ございました。こちらの8割そばが2セット合計で 500g 558円でございます。つまり 1g 1円という換算でございますね。こちらは年越しそばで食べたいと思います。年越しそばは明日なので、明日この8割そばをいただきたいと考えているのですが、今日ちょっと早めに年越しそばもいただきたいと思います。その年越しそばはこちらでございます。ペヤングです。ペヤング、こちら超大盛りが199円でございました。めちゃめちゃ安いですね。本当にコンビニで買ったら240円くらいするんですけれども、これにこれ合わせちゃおうぜって話。いやー、もう今日まだご飯食べてないからね、もう本当にペヤングで私お腹満たす、お腹と心も満たしますよ。ペヤング、ペヤングに書いてあるこのキャラクター可愛くないですか。このキャラクターの名前マヒロにさせてください。ごめんなさい、ちょっと今元気すぎます。お得すぎたんですいません。はい、続いてこちらネットスポンジが5つ入っていて100円でございます。スポンジのストックが食器用とお風呂用で2個一気になくなったんで、もう5個入りを買いました。ちなみに私浴槽もですね、食器用のスポンジで洗うタイプの人間です。まああんま変わらんやろうって思って、いや、まあ、とりあえずですね、安かったんで買いました。ありがとうございます。安かったって言っても無料ですけどね。続いてはこちら卵ですね。 M サイズ以上が10個入りで179円でございます。卵の値上げの時代が終わりましたよ。やったー。
みんな耐えて頑張りましたね。ありがとうございます。いや本当にね、もうよかった、耐えてね、ありがとうございます。もうありがとうございますしか言ってないんですけれども、やっぱり卵がですね10個入りで300円してた時代がありましたからね、2023年代は。まあ、ただですね、卵の生産者さんもね特に大変だったと思いますよ、値上げの時代はね。特にほんまに生産者さん、ほんまに生産者さん、安くしていただき本当にありがとうございます。いっぱい食します。あ、何事もなかった。続いて料理酒が1リットルで159円でございます。これはなくなったので買いました。お醤油もないんですけれども、お醤油ないってやばない。まあ、とりあえずこれがあるんでいいかなーって感じですね。酒も必要じゃしね、明日の8割そばのことを考えて、そばの出汁を作るって考えたら醤油ないと危ないんだけどね。危ないって言った、私のろれつが危ない。でこちら蜂蜜が139円でございました。 100g です。さらにですね、こちらのきなこが 150g で95円でございました。なぜ一緒に紹介したかと言いますと、最近私がオートミールと豆腐でスイーツを作るのにハマってて、ただですね甘さが結構欠けるんですよね。だからこそですね、きな粉と蜂蜜が欲しかったんですけど、なぜか安く販売してたので買わせていただきました。健康なねスイーツを作ることを今研究しているんですけれども、ほんまに見た目がやばいんで、ちょっと頑張ります。よろしくお願いします。続いて七味唐辛子が99円なんですけど、マジかよ、一味買ったと思ったんだけど、ほんまにやばい、今気づいた、ほんまにやばい。まあいいや、うん、なんだかんだなんか物によりけり、一味より七味が辛いっていう時あるじゃないですか。七味よりも一味が辛いのは通常なんですけれども、一味より七味が辛いっていう場面ってありませんね。伝わってください。で続いてこちら、天かすが99円でございます。これはもちろんそばにも使うし、ペヤングにも使う。つまり何が言いたいかっていうと、今日のペヤングはとにかくもうあれです、もうカロリーとかがすごすぎて大変です。天かすとペヤングと、さらにメンマと、あとケーキも待っていますからね。お母さんごめんね、一人暮らしで送り出してくれたのにこんな生活しててさ、息子なんか今一生懸命やってるんじゃねえみたいなことをお母さんは実家で思ってくれてると思うよ。特に年末年始なんで、長男頑張って一人暮らししてるかな、ご飯いっぱい食べてるかな、健康に育ってるかなって思うじゃないですか。ごめん、ペヤングとケーキ食ってるわ、ほんまにごめんなさい。無料でペヤングとケーキ食わせていただいてます、ほんまに申し訳ございません。お母さん元気です。でこちらの天かすに関しましてはですね、コレステロールがゼロと、あとファスナーがついていますので、だからこそですね特に使いやすいですね。めちゃめちゃ使いやすいのは最高ですよ。で最後はですね、紅はるかのさつまいもが199円でございます。2本入りでございました。私は別の安いスーパーで3本入りの紅はるかの芋を299円で買ってたんですけれども、一人暮らしで3本入りってなかなかね消費できないんですよね。もうだいたい1週間近く芋生活をしないといけないっていう覚悟を決めないといけないんですよ。でさすがに飽きちゃうんですよね、毎日芋を食べてたら。でも体のことを考えて芋を食べたい、2本くらいがちょうどいいと思ったら売ってました。ありがとうございます。本当に感謝の気持ちでいっぱいでございます。本当にですね、あと私最近芋はもう炊飯器で炊いてますね。このサイズだったらとりあえず3号炊飯器なんですけど、半分に切って洗って炊飯器に入れて、炊飯器にね 100ml くらい、もうちょっと少なめかな、お水を入れて炊くっていうのがもう主流でございますね。なんだったらお水も入れなくていいかもしれないです。もしですね固いお芋が苦手で、ちょっとふにゃふにゃなお芋が食べたい場合は 200ml くらい、ちょっとねお芋が半分くらい水浸るくらい入れちゃって炊いたらいいと思いますね、通常炊飯で。そんな感じでですね、本日はドラッグストア関様での購入品を紹介させていただきました。めちゃめちゃお得ですよね、すごい、もう本当に幸せですわ。本当にね、もう節約を応援してくれている視聴者様のおかげでもございます。だからこそ節約が頑張れて、これだけで安いものをねポイントで買うことができたんで、276円っていくない。本当に今回の MVP に関してはこの子でしょ。ほんまに30円やばいですよ。これチャーシュー何枚入ってんの、まあ、何枚入っててもいいんですけど、まあ、できれば10枚くらい入っててほしいんですけどね。これはテンション上がりますね。あと賞味期限今日なんやってなったら、賞味期限今日じゃけん、もう3つ全部使わんといけんけど、まあ、私は生命力が強いんで賞味期限2日切れても大丈夫やわ。真似しないでくださいね。
あとごめんねお母さん。そんな感じでですね、この動画はできれば12月31日に掲載できたらいいと思っているので、掲載できてたらこの言葉を残させていただきます。皆様良いお年をお過ごしください。本当に1年お世話になりました。これ本当に心の底からお伝えさせていただくんですけれども、皆様のおかげで、私この YouTube 活動もここまでやってこれることができやってくることができましたので、本当に感謝しております。これからもですね、私はっていうかもう以前よりも今の方が節約頑張っていますので、ポイ活含めて節約頑張っていきます。皆様にですね、お得な節約なお話だったりとかもお伝えしていきたいし、他にもですね、私の節約 Vlog なんかを見ていただけたら幸いでございます。まあ今日は節約な夕飯しないけど、頑張ります。みんなで一緒に節約して心の余裕を持って幸せな人生送っていきましょう。そんな感じで本日もご視聴いただきありがとうございました。私の YouTube チャンネルでは、やりたいことで生きる節約金髪陰キャ男である私の Vlog 動画、節約術、未来への挑戦、いろんな動画を更新していきますので、今後を見てくれるよという方はチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いいたします。他にも X、Instagram、Voicy、TikTok などいろんな SNS やってるので、概要欄からチェックしてフォローしていただけたら嬉しいです。お願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。いい素敵な2024年を過ごしましょうね。やったー。はい、2023年最後のミータンです。チャーシューと一緒に映ろうね。ミータン夕飯中です。私もペヤング食べます。ミータンも2023年お疲れ様、愛してるよ。いただきます。現在の時刻が19時49分です。みーたん食べるよ。ハッピーニューイヤー。これが先食べたい。甘っ。値段以上のやつ。ボイシー、28歳まひろの節約広告会。ボイシーという音声配信アプリで毎朝7時半から私の節約術と元気をお届けしております。通勤中通学中にも聞ける無料のボイシー、詳細は概要欄をチェックお願いいたします。